はい、118回目、ロミオ&ジュリエットの英文解釈を続けます。1133からです。すなわち、Act 1, Scene 1の、まあ、途中からですね。さてと、一番最初に、まあ、ちょっと紹介したい、しておきたいのは、こんな、この本のね、シェイクスピア、オックスフォード・イラストレイティッド・シェイクスピア・ディクショナリー。これはすでに紹介しましたけど、デイビッド・クリストルという言語学者と、その息子の、なんていうの、デイビッド・クリスト、ベン・クリストルね。この人は、お父さんは言語学者、息子さんはシェイクスピア役者なんですけどね。この二人で、まあ、いろんな本を作ってますけども、その中で、こんなね、図解のシェイクスピア辞典を、ね、シェイクスピア辞典を作ってますけど、その中にね、こんな絵があるんですね。これ、見えますかね？すいません。これ、こんな絵ね。これ。あれ？すいません。なんか手が邪魔だな。あ、これ。これです。はい。これね。これどんな絵かというと、あれですよ。The Globe Theater って言ってね。The Globe Theater。すなわち、ロンドンに今もある The Globe Theater ロンドンにあるね The Globe Theater これは現代でもあるんですけど、まあ、昔シェイクスピアの時代に The Globe Theater というのがあったそうです。なんでグローブって言うか言ったら、なんでだろうな。地球儀みたいに丸い形をしてたんでしょうね。ティアターがね。で、だから、ザ・グローブ・ティアターっていう形、名前になったと思うんですけど、球体をしてたでしょうね、おそらくね。で、それが、シェイクスピアの時代に、そのティアターがあって、そこでよくシェイクスピアの、なんていうの、戯曲がよく上演されたそうなんですよね。よく、ちょっと話題よく知りませんけどね。で、それが途中で潰れて、長い間なくなってたんだけども、また最近になってね、いつかな ?10 年前か20年前か、10年前、20年前知りませんけどね、割と最近にまたロンドンで同じところに復活したんですって、作り直してね。で、最近復活して、で、したんですけど、まあ、大いに流行ってるんですね。そこでまあ、そこでまあ、なんていうの、じゃんじゃん。シェイクスピアの演劇が行われてるんですけどね。で、その当時では400年前のシェイクスピアの時代にはこんな風にして、演技がこのザ・グローブ・ティアターによって行われていただろうと思われるんですけどね。で、これ舞台ね。で、舞台で役者が、演技してるでしょ。で、これ、この舞台ね。で、この上はね、天空というか、あれですよ。この上は何もないんですよ。天井がないんです。だから外の空気も入ってくるし、雨が降ると雨がザーザー降ってくるんですよね。その天井がないんですよ。で、こんな感じね。で、これが何ていうの、天井桟敷っていうのかな。これあれですよ。ね、上空にある座敷。ね、座敷っていうのかな。席ですよ。で、ここはね、みんな立ってるんですよね、こうやって。みんな立ってるんですよ、こうやって。で、ここが安いらしいんですね。まあ、昔は貧乏な人、あんまりお金のない人がここで立ってね、見てたそうです。その代わり、役者と直接、な、ね、こうやって、すぐ近くですから、まあ、直接やり取りもできたんでしょうね。で、このちょっと上の方は、これは値段、料金が高いから、まあ、上流階級の人がここで見てたというような感じです。でね、なんか、詳しくは知りませんが、このシアターってね、待ってはよ。詳しく知らないんですけど、こんな感じだと思うんですよね。あるいはもっと円形してて、全体がもっとこう、丸い感じだと思うんです。だからグローブティアターって言うんですけど、こんな感じ、こんなカクカクしてないでしょうけど、ここがティアターの、舞台でね、ステージ。ここが
天井彩色みたいにして、あの、このね、あの、こういう座敷があって、ね、これ平面図ね。で、これステージ。これは、なんていうの、あの、2階3階の席ね。で、ここに、ここで、地べたで立って、みんなが見てたんですよね、こうやってね。で、ここら辺でちょっと仕切りがあって、おそらくは入場制限してたんでしょうね。そんな感じで、一応この三方がこうやって壁になってるんですね、こうやってね。ステージの壁と、それから、2階3階の、2階3階4階の、あの、壁とね。で、ここに壁がないという感じだと思うんですよ、おそらくね。うん、そんな感じだと思います。ね、まあ、というわけで、そういうような、これ、あの、当時の想像図。で、現代もこんな感じで、ね、あの、上映されてて、向こうへ行くと、こう、あの、実際に、ここら辺は立ってみんな見てるそうです。もう、当時の400年前と同じようにして、上映されてるんですよね。面白そうですよね。で、で、ザ・グローブ・シアターで、あの、上演されたシェイクスピアの演劇が、あのね、僕らも、いちいち あそこまで行かなくても、DVD になったものをね、2、3000円で 買えますけどね、僕も、2、3本買ったことありますけどね。というわけで、さてと、それでは、行ってみましょうか。今日はですね、今日はここからです。ね、東書きから始まります。And the two other serving men, Abraham and Belshazzar. ね。登場するのは二人のこれ何？え ?two other か。あと二人の serving man。serving man って、しまった。これ、調べるの忘れた。これおそらく家来とか、家来みたいなもんだと思います。ね。調べるの忘れました。ごめんなさい。サービングマン。あと二人のサービングマン、すなわち多分嫌いだと思いますけども、やってくると。登場する。アブラハムとバルトザー。ね。このアブラハムとバルトザーは、あれ、今さっきまではキャピュレット系の二人がね、エッチの話でしたりして、ね、あの、やってたんですよね。あれは、キャピュレット家の二人がね、サムスンと、何だったっけ、グレゴリーが、ね、言って、ほんで、サムスンが、ね、あの、モンタギュー家の奴らが来たら、もう、やってやる、やっつけてやるとか言ってね。で、ついでに、すごく、エッチなことも言ってたんですよね。そして次に、くすしくも、その、キャピュレット家の二人が、なんやかんや言ってるときに、あの、くすしくも、このモンタギュー家の二人がやってきたんですね、これね。そうすると、これ、2対2で、5対面というよりも、対立しそうになるわけですね。さて、サムソンがね、サムソンがさっきまで喋ってた、その、あの、例のエッチな、サムソンが言うんですよね。My naked weapon is out! って言うて、この2人がね、あの、モンタギューの2人がやってきたからね、キャピレット家のサムソンが、My naked weapon is out! よーし、あいつらやっつけてやるぞっていうようなもんでね、剣をこうやって振りかざしてね、My naked weapon is out! って言ってるんですよね。これ、俺のあらわな、あの、武器が外に出たぞっていうのが直訳ですけどね。俺の剣を鞘から出したぞっていうことですね。鞘がありますよね。鞘に入ってやる剣を抜いたぞっていうことですね。それが本来の意味なんですが、ドゥブルアントーンとかがあって、ね、あ、これ違う。ドゥブルアントーンとかが込められていて、俺の服も何も着ていない、あらわになった、ね、一物、男の一物が外に出たぞという意味にもなるんですよね。だから会場の人たちもこれでクスクスと笑ったに違いないんですよね。そうやって、ファーロー、喧嘩しろっていうのが直訳ですけども、まあ、ファイト、ゲルドゥアファイト。あの、すなわちこれ、サムソンが、グレゴリーに対して言ってるんですよね。喧嘩しろよ、お前。I will back thee. 俺はあんたを援護するからさ。だから、ね、あいつらと早速喧嘩しろよと。俺は後ろから援護するからっていうので言うんですよね、これね。で、
自分からやるっていうんじゃなくて、ね。ね。偉そうに言っていながら、グレゴリーを先に立たせようとするんですよね。で、グレゴリーがね、どうやってそういうふうに、I'll be back thee って言ってるけど、どうやってやるんだよと。Turn thy back and run?もしかして、自分の背中を向けてね、で、逃げるのかっていう。これどういうことかというと、これね、援護するぞっていうのを、バックという言葉を援護するという言葉になるけども、そのバックを違う風に解釈して、俺は、ね、turn my back and run。もう逃げるからね、と。ね。いう風にも捉えたわけです、これはね。バックって言ってということは、お前もしかして、こういう風にして、背中を向けて逃げるのかっていうのを言うんですよね。まあ、で、サムソンが、fear me not。これね。fear me not はもちろん don't fear me ということで don't be afraid of me という意味にもなりますけども古い意味でねこの当時の古い意味で、don't doubt me という意味にもなったそうですだから俺のことを疑うんじゃないよ、ね、ちゃんと援護してあげるから疑っちゃいけないよということですねそういう意味での古い意味ではそういう意味だったんですってでももちろんその当時の新しい意味として俺を怖がっちゃいけないよという意味にもなるんですよね。で、次、グレゴリーが、No, Mary。No, Mary というのは、No, いや、No, I don't fear you. すなわち、No, I don't doubt you ということですね。Mary、結婚しろという意味ではないんですね、Mary というのはね。この Mary は、Virgin Mary。例の、カトリック。この当時はカトリックが主体でしたからね。ちょっとよく知らないです、僕ね。全然知らない。何も知らないから、多分この当時カトリックが主流だったんでしょうね。よく知らないです、僕ね。ああ、わからんな。全然わからん。で、この Virgin Mary、Virgin Mary の Mary を、ね。この Mary を Mary にしただけなんですよ。ちょっと。ね。ちょっとねじったというか、ね。Virgin Mary と言いたいんですよ。これ本当はね、Virgin Mary って、よくあれでしょ don't take the Lord's name in vain だったっけな。don't use the Lord's name in vain とかよく言われますね。例えば話。Oh my God とかね。ちょっと悪い言葉で申し訳ないけど、God damn とかね。あるいは、God damn you とかね。For God's sake とかいうような言葉はやたらに言って、全然神様に呼びかけてるつもりじゃないのにね。もちろんお祈りの時に、God, please God help me とか言う時はいいんですよ。そうじゃなくて、本当に、神様という意味で使うときはいいんだけど、神様のことなんか全然考えてもいないときに、やたらにね、神の名前を、つけた、言葉をやたらにね、全然違う意味で使うのはいけないよとよく言われますけども、よく言われます。だから、ここでもね、本当はよくあれ、一般的にね、No Virgin Mary とか、よく言ってたんでしょうね、おそらくね。あれは、No, Jesus とかね。よく言ってたんだと思うんですよね。それを、そんな、神様とか、あるいは神様に関係、直接関係するような言葉とか人の名前をね、やたらに、罵りの言葉とかね、不敬な言葉、神様を冒涜するような使い方したらいけないよと言われるから、だからちょっとね、Virgin Mary という代わりに、Mary とこう、結婚するという言葉にちょっと変えてね、で、ちょっとだけ軽くちょっと、不敬な言葉というか、ね、神を、ちょっとだけ冒涜するような言葉をここでつけてる。使ってると。だから、それほどまで、無礼では、神様に対して冒涜的ではないけども、やっぱりちょっとね、あまり良くない。というような言葉。だからもう、ね、現代風に言えばどんな感じかな ?No. なんていうかな。
わからんな。No Mary。Jesus No、あ、現代だったら Jesus No とか言うかもしれませんね。現代のちょっと軽薄な、アレルト映画だったらね、Jesus No、Jesus No、No、Jesus No とか言ったりね、Oh my God No とかね、言うかもしれませんね。そんな風な感じのことをこの当時も言っていたとですね、400年前の。No Mary。いや、もう全然、いや、そんなことないよ。いや、そんなことないよっていうのは、君のことを疑ったりしないよ。でもね、ということですね。But I fear thee ということで、疑ったりしないけども、でも、怖がってるんだよって。ね、I don't fear you in the sense that I doubt you, but I fear you in the sense that I am afraid of you ということですよね。で、だからちょっと言葉遊びですよね。こっちは、fear me not ってこれ、don't doubt me という意味で使ってる。don't doubt me。こっちでは、I fear thee というのは、I am afraid of you という意味で使ってる。だから言葉遊びですよね。こういう言葉遊びがものすごく、シェイクスピアにはたくさん出てきますね。それで、サンプソン。これ、前回ではね、サンプソン、プじゃなくて、P をなしで僕は書いてましたけども、なんていうのかな。解釈書とか、本によってちゃうんですよね。こっちでは、ある本にはサンプソンって書いてあったよね。P がついてるんですよ。で、別の本には P がない形、サンプソンが使われてるんですね。本によって違う。それからね、微妙に違うんです。例えば、コンマがある、コンマを、例えば話ね、ちょっと微妙に違うんですよ。本によってね、写本によって、写本ってそのコピーね。でね、すなわちシェイクスピアの本って、ね、もう、これが絶対間違いのないシェイクスピアの本だっていう、一冊の本があるわけじゃないんですよね。ご存知の通り。日本でもそうですよね。源氏物語って、写本がいくつもあって、どれが本当かわからないんですよ。だから、これによるとこうだ。この写本によるとこうだ。この写本によるとこうだ。何種類も比べないといけないということになりますよね。シェイクスピアも同じで何種類もあるんですよね。で、後の学者が、こっちを使おうか、今回はこっちを使おうかとかね。いろいろ取捨選択して、こっちの写本によるとこうだけども、こっちの写本によるとこうだと。写本って写した本という意味ですよ。コピーという意味ね。で、ある写本にはコンマってなってるけど、別の写本にはコンマじゃなくて、ね、セミコロンだったって言ったり、いろいろするわけですよ。で、ある写本では、これは綴りはちょっとおかしくて、別の綴りになってたり、ね、違う単語になってたりするんですよね。シェイクスピアだってな、ね。一つ書いて、ちょっと書き直して、また別のものを作ったかもしれないしね。後の人がまたいろいろ写してるうちに、また間違ったりね、いろいろするから。というわけで、ね、No, Mary, だからこのサンプソンで買ってね、これ P があるときとないときがあるわけですよ。で、Let me take the law, let us です。ごめんなさい。Let us take the law of our sides. この当時は、Let us であって、let's とは言ってない方みたいですね。この let's っていうのは、いつ頃からかな ?let us の代わりに let's と書くようになった。すなわち、このアポストロフィーですね。このね、let us、最初はずっと let us ってみんな書いてて、だんだん let's って書くようになって、なったんですけど、このレッツって書くようになったのがそんなに昔からじゃないんですよ。ほんの100年前か200年前か。ちょっと、詳しく知らないんですけどね。ちょっと古い本読んでると、古いって言ったって、まあ、19世紀とかね、1800年前後とか見てると、ある時にはレッタスになって、ある時にはレッツになったりね、いろいろこう微妙で、ああ、この辺りから、どうやらもしかしたら200年ぐらい前から、レッタスからレッツに変わっていったかな、たのかなとかね。いうふうに思えるんですけどね。同じように何ちょっと別の話になるけど、
別の話になるんですけど、例えば someone って現代ではこういうように一つの単語になって one word になってますよね。これはちょっと昔、いつからかな、200年ぐらい前のジェーン・オースティン。200年ぐらい前のジェーン・オースティンの時代になってるとね、あの例の Pride and Prejudice とかいろいろ書いた人ですよ。ね、Mansfield Park とかね、いろいろ書いた人。人気作家ですよね、イギリスのね。ジェーン・オースティン、200年前のジェーン・オースティンあたりを読むと、ね、一つじゃなくて二つの単語になってるんですよね。でそれよりちょっと後になってくるともう一つの単語になってたりするんですよね。だからね、200年ぐらい前からこれが一つの単語に移って、このね、二つの単語だったのに、一つの単語へと移ったのは200年前ぐらいを境にしてるんじゃないかと、ね、いう感じがするんですけどね。少なくとも、ちょっと上の、中ぐらい以上の階級の人が書く英文の中ではね。で、下の方の階級の人は、ずっと前からもう、一つの単語にしてたかもしれないけどね。でも、下の方の階級の人はまだ文字知らなかったから、まあ、あんまり書くことはなかったでしょうけどね。で、anyone でもね、一つの単語になって、もともとは二つだった。will not とかって、もうずっと will not だったのに、ジェイン・オースティンの本とかね、何だったかな。ジェイン・オースティンの小説なんか読んでると、なんか will not ばっかり出てきて、たまにね、won't が出てきたりしてたような気がするんです。ちょっと僕はっきり、覚えてないんですけどね。なんか200年ぐらい前を境にして、will not が won't に変わっていったように思うんですよね。うん。で、そこら辺をね、ずーっと昔からずーっといろんな小説とか読んでたら、あ、このあたりからこの英語はこんな風に変わっていったかなっていうようなことが分かって面白いんですけどね。まあ、ともかく、letters にしてもね、この当時はもう letters って書いてた。letters って書いてて。ね、let's とは書かなかった。let, apostrophe s とは書かなかった。でもね、letters と書いていながら、もう let's って呼んでたかもしれないですよね。letters と書いてね、letters と読まずに let's と呼んでたかもしれない。だいぶ、ずっと前は、大昔は letters とちゃんと読んでただろうけど、だんだんね、letters って書いてあるのに let's って読むようになった時期があったはずなんですね。で、その let's って読んでるから、ああ、これはめんどくさい。もう、ね、口でレッツって発音してるんだから、レッドアポストロフィーエスって書こうじゃないかということで、だんだん途中からレッドアポストロフィーエスって書くようになったはずなんですよね。というわけで、まあ、ともかく、いつ頃からレッタスがレッツって読むようになったかわかりませんけどね。まあ、これ一応レッタスって読んでおきましょう。Let us take the law of our sides ね。Let us take the law of our sides。このね、of our sides というのは on our side という意味だということです。すなわち、of というのは実は on という、現代語では on と言えるんですよね。our sides の sides。これ、複数形ではなくて、現代では side と言える。だから、on our side というふうに、現代語では書けるんですね。だから、Let us take the law on our side. で、take というのはこれは follow という意味で、ね。Let us follow the law on our side. すなわち、我々の側ではね、こっち側、我々の二人、我々二人の方ではね、こちらの方では、法律に従おうと。向こう側、で、次ね。Let them begin. あいつらに、喧嘩を追っ始めさせようぜっていうことでね。だから、どういうことか言ったら、これ、こっち側、すなわち、キャピルット家の俺たち二人はね、法律を守ろうぜと。法律を守ろうとしたら、法律っていうのは、ヴェローナの町のね、法律ね。法律、掟ですよね。このヴェローナの町ですからね。ヴェローナの町の法律を俺たちは守ろうぜと。自分から喧嘩吹っかけたら法律違反だから。俺たちは法律を守って、俺たちは喧嘩を吹っかけるのはやめよう。で、向こうに、ね、向こうが喧嘩を追っ始めるように持っていこうぜということですよ。ね。だから、これは
Let us take the law of our sides というのは、俺たちの方で、俺たちの方では、ね、俺たちの側では法律を守ろうぜという意味ですね。で、あいつらに始めさせようぜということですよ。で、ところでね、これ、こっちがサイズって書いてあるけど、サイド、現代の英語だったらサイドになりそうだけども、サイズって言ってるのはおそらくね、これはおそらくは僕の勝手な想像ですけども、二人いるから、例えば二人いたらこれはサイズ、サイドが二つあるということで二人だったらサイズなってるのかなと思ったりもする。あるいはね、昔の英語は、大昔の英語、例えば古英語なんかだったら、なんかね、核変化があったんですよね。核変化。核変化ね。核変化。すなわち、ドイツ語みたいにね、ケース、核というものがいろいろ変わってた。核というのは、私にドイツ語だったら4角ありますよね。4つの角がね。それでそれぞれ全然名詞とかコロコロ変わりますよね。で、ラテン語だったら5種類6種類ぐらいかな。5種類から6種類に変わるんですね。ギリシャ語だったらもっと、それからサンスクリット語だったら7種類ぐらいにコロコロ変わるんですよね。で、古英語でも何種類かに、4種類ぐらいかな、核変化してたんですけども、そのね、名残が、だんだん現代に近づくにつれて、だんだん核変化なくなって、この時代にはもう核変化ほとんどないけども、しかしこの our size の図 S は、核変化の名残かもしれないんです。ちょっとよく僕わかりませんけどね。一応まあ、our size って書いてあるけども、複数形になってるけども、複数形のように見えるけど、これは、現代語では on our side という意味だということで流しておきます。それからね、of はこれ on と同じだと言いましたけどね。これもまた面白くて、追求すると面白いんですけども、これ、of は on で、on は of だと思ったらいいんですよ。全くイコール言ったらおかしいんですよね。オフって書いてあって、シェイクスピアの時代とか、シェイクスピアの時代にオフって書いてあったら、現代語でオンだと解釈して、シェイクスピアでオンって書いてあったら、現代語ではオフという意味だなというふうに解釈すればうまく理解できるときが多いんですね。微妙な使い方が微妙にいろいろと違うから、現代語でオンって言った時に、シェイクスピアは常にオフと言ってたとかね、常にその逆だったという意味じゃないですよ。ある場合にはということです。ある場合にはこれが、こっちに逆に解釈、現代語で解釈するときは逆に考えたらよくわかるというだけの話です。で、こういうようなことはね、シェイクスピアだけじゃない。後の時代に方言にも生きると言いましたよね。シェイクスピアの英語が、シェイクスピアの時代の英語、400年前の1600年前後、この英語がね、現代ではね、現代の標準英語にどんどんか、こう移った時には全然これとはもうかなり違ってしまってるんですね。変化してしまった。しかし、このシェイクスピア時代の言葉をかなり温存しているように見えるのは、現代とかその後のこれよりもずっと後の方言の中に生き残ってると。例えばスコットランドの英語とかね、あるいは北部のヨークシャーのあたりの方言とか、あるいは南部の端っこの、ドーセットのね、ドーセット、前回言いましたでしょ。
前回言いましたけど、これね、この北部のヨークシャー、あるいはスコットランドだけじゃなくて、この南部のドーセットとかね、その他いろんなところで、いろんなところで、方言で、ね、シェイクスピアの時代とか、あるいはもっと昔のね、英語が、むしろ方言の中によく残ってる。で、スタンダードイングリッシュの中にはあんまり残ってなかったり、ちょっとスタンダードイングリッシュは変化しすぎてね、もう昔の流れはあんまり留めてない。でも方言の中にはかなり色濃く残ってるって言いましたね。だからドーセットと、例えばトーマス・ハーディの作品は、このドーセット地方の方言を駆使して書かれた小説ですけどもね、その中にはもうふんだんに方言が使われていて、その中で見てるとね、なんでこれシェイクスピアの英語と一緒じゃないかと思ったりすることがよくあるんですけどね。で、トーマス・ハーディの訳意から言うと、120年ほど前に書かれた、ね、例えば前、そうだね。前回これ、トーマス・ハーディ、Test of the D'Urbervilles、これを紹介しましたね。で、この中でね、この中で散々、ドーセット地方のね、すなわち、イギリスの一番南の端っこのね、ドーセット地方での方言がふんだんに使われてあると言いましたでしょ。で、この中でもね、この中でも、いろんなものがある中で、この、オンを使ってて、方言でオンと使ってて、それがオフの、現代の標準英語ではオフと解釈すればいい。で、オフというように方言で書いてあったら、現代英語ではオンと解釈すればいい場合が結構あるんですよ。だからシェイクスピアとその点で似通ってるんですよね。面白いですよ。というわけで、次いきます。Let us take the law of ours. Let us take the law of our science. ね、現代風に訳すと、let's follow, あるいは let's comply with, let's obey the law on our sides. ね、on our side. ね、で、let them begin. で、次、Gregory. I will frown as I pass by and let them take it as they list.これどういう意味かというと、I will frown. Frown はもちろん、しかめつらするっていうことね。しかめつらであいつらをバカにしてやるっていう。As I pass by ね。通りかかるあいつらとすれ違うときに、しかめつらを俺はするからね。そして、あいつらに、それを、あいつらの好きなように、解釈させてやるぜということですよ。これ、let them take it というのは interpret it, understand it as they list というのは as they please, as they want to, as they like ということです。ね。あいつらの好きなようにそれを解釈すればいいさということですね。ですから、しかめつらしてね。しかめつらを見せてやって、で、あいつらがそれでね、バカにされてると解釈したかったらそういうふうに解釈させてやろうっていうことですよ。で、顔だけでね、あいつらを挑発してやるぞっていうことですね。で、as they list はこれ、as they please とかね、as they like という意味なんですけども、この list というのはちょっと現代にはない言い方ですよね。list ってまさかリストアップのリストではないですよ。リスト。ちょっと待ってね。何をしてるんだろう。リスト。これリストね。リストというのは、as they list。as they list という形に、let them take it as they list と書いてあってますね。それをAs they list というのは、as they please, as they like, as they want to ということなんですけど、リストってなんでそんな意味なのか。
オールイングリッシュにおいてはね、これ、何々の気に入るという意味で、please という意味だったんですね。please、すなわち、どうぞという意味の please じゃないですよ。If, please は、そもそもは、if you please のという意味で、if you like という意味ですよね。で、そもそも if you please というのも、本来はこれ、フランス語から来てるんであって、ね。またそんな話をしてみると、長くなりますが。僕の記憶によれば、僕はフランス語から来るはずです。第一、フランス語そっくりですし、please というのはそもそもフランス語から来る単語であるはずだからね。If you please, これは、you will play.これね、If you please というのはフランス語の civil play を直訳したんですよ、英語に。これね、If というのは is あのフランス語では この If you please というのはね、なんかこれちょっと変な感じするでしょ。本当はよく考えたらね、本当は。これなんでかというと、If you please の please ってね、これ please っていうのは本来、誰かを喜ばすという意味なんですよ、これね。もしあなたが誰かを喜ばしたとしたらっていう意味になりそうな気がしませんか？僕の言いたいことわかります？これこだわると結構そんなに簡単じゃないんですよね。If you please っていうのね、そのまま見たら please って本来は誰かを喜ばすとかいう意味でしょ。誰かの気に入るって、例えば話、本来 please ってね、please somebody ね、something pleases something、ごめんなさい、something pleases somebody って言った場合、何かが誰かを喜ばすっていうのが本来の意味で、何かが誰かの気に入るという意味ですよ。ね。ちょっとややこしいから、ちょっと書きますよね。例えばの話ね。これ、This pleases me.This thing pleases me. って言ったら、このことが私を喜ばせる。このことが私にの気に入るという意味でしょ。だから、ちょっと硬いけども、これは誰かを喜ばすという意味なんですよ。これはね。決してこれが喜ぶとか言うんじゃないですよ。ね。で、ましてやこれはどうぞという意味ではないんですよ。これ本来の意味はね。で、if you please というのは、これ見たら、もしあなたが喜ばしたら、もしあなたが誰か別の人を喜ばしたらという意味になるんじゃないかと思ってもしまうでしょ。実はそうじゃないんですよね、これね。実はこれは If it pleases you という意味なんですよ、本来はね。すなわち、フランス語の Field play を直訳したらこんな風になるんですよ。すなわち、Field play というフランス語は、この S っていうのは C のことね。C すなわち If なんですね。で、You っていうのは It なんですね。Vu っていうのは you なんですよね。最後に来るんです。play っていうのは pleases ということなんですね。だから、if it pleases you っていうのが、このフランス語のを英語に直訳した形なんです。もしそのことがあなたを喜ばせるならばというのが直訳。もしそのことがあなたの気に入るならばということです。もしお気に召すならばということですよ。言い換えればね。お気に召すならばということです。だから、喜ばすというのなんですよね、この please。で、それをね、これをね、なんていうのかな、この civil play の ill をどういうわけか消しちゃって、で、vu をそのまま英語のこういうふうに訳して、play というのをこのまま英語に訳したら、if you please になっちゃったんでしょうね、おそらくね。ここら辺の事情をよく詳しくは知りませんけど、なんかそんな風に見えますね。だから、if you please っていうのは、これだけ見たらなんか変に見えるんですね。
これだけ見たらものすごく変に見えます。どういう行動になってるんだか、やっぱりわからない。ところが、これはフランス語から来てるんだと。フランス語の一つ一つの、この単語の意味を理解すれば、この if you please っていうのがよくわかるわけですよ。ね。ちょっと、この辺はね、ちょっとフランス語をほんのちょっとでもいいから、かじらないとわかりませんからね。フランス語は、フランス語はともかく、全然まだやったことない人は、ぜひとも、英語を本当に理解したければ、フランス語は少なくとも、どのぐらい、まあ、せめて500時間ぐらいは勉強してほしいですね。500時間といえば、1日2時間勉強したとして、250日で済みますね。そのぐらいは最低勉強した方がいいと思いますね。で、別に対して読めたり喋れたりできなくてもいいんですよ。ともかく大体の大雑把の文法と大体の基礎的なことを知ればね。ほんなら、現代の英語がよーくわかります。それから、シェイクスピアの英語もよくわかります。わかるようになります。というわけで、リストというのは、この何かの気に入る、プリーズという意味なんですね。喜ばすという意味なんです。まあ言ったら、別の言い方すればね。これは、オールイングリッシュ、すなわち1000年ぐらい前の英語ではそういう意味だったんです。リストというのはね。で、1250年ぐらいに望むとか欲するという意味に、ちょっとね、こっちとはちょっと違う意味になったんです。こっちは喜ばすという感じでしょ。何者かが誰かを喜ばすという意味だったんです。これはね。ところがこっちは、誰かが望むという意味がちょっと反対になったんです。反対というか、逆方向になったんですね。で、Old English ではこれね、これに似た、リュスタン。これリュスタンって読むんですけどね。ライスタンと読まずに、リュスタン、リュスタン。ドイツ語のウーオムラウトとかね、フランス語のウーとかね、それに似たはずの、リュスタン。似てますでしょ、これね。で、オランダ語の、これロステンって読むのかな、知りません。ジャーマンではリュステン。これね、ウーオムラウトですよね、リュステン。リュステン。で、これは、ね、参考として、ラストに似てますでしょ、ほら。英語のラストに似てますね。英語のラストは現代英語では、まあ欲望というかね。ちょっとあまり、まあ性的な欲望とかね。なんか、下心に近いような、ちょっと横島な欲望という感じがするね。そんな言葉ですよね。そういう言葉としてこれ生きてるわけですよ、ほらね。ほらね。これね。だからこの、現代語のラストと、ほんで、シェイクスピアの時代のリストとは共通していると思えばすぐわかりますね。それからついでに、ジャーマン、ドイツ語を知ってる人だったらね、よくわかりますね、これ。オランダ語もついでに知っとけば、ね。それから、オールイングリッシュもこんなんだということにちょっと覚えて、ほんの頭の隅っこに置いとけば、このリストという聞き慣れない言葉も、あ、ラストと同じなんだなと。だから、誰かの気に入るとか、喜ばすとか、望むという意味になるんだな、というふうに解釈すれば、let them take it as they list というのがよくわかるわけです。let them take it, ね。let them take it as they list, ね。let them interpret it as they like, as they want to.As they please ということで、このリストは現代語のラストに似て、なんとなく似てんだなと思っておけば、すぐ理解できますよね。こういうふうにね、語源をたどれば、シェイクスピアも怖くない。ところでね、ちょっとこう、話は前後するけども、忘れたら困るから、ちょっと違うことを今言います。前回ね、ちょっと僕、前回言った話に戻ります。前回ね、to the wall, wall という言葉を使った言葉がね、前回の、サムソンとかいろんな人が、サムソンとグレゴリーとのね、エッチな話を含めたいろんな話が出てきた時に、wall という言葉がいっぱい出てきましたね。何回も出てきましたね、その中国語は。で、その時にね、僕ちょっと言葉足らずどころか僕も十分に理解してなくって、ちょっと分かりにくい解説になって、僕もよく分かってなかったために変な解説になってしまって申し訳なかったですけども、ちょっとね、もう一遍ここで確認しておきます。これ、
今から言うことは、今から紹介することはこの辞書に書いてあったことです。三省堂援護イディオム駆動詞大辞典、安藤貞夫ね。これの小型版で、ほんでちょっと安くなったものが2冊本として2冊に分かれた本として出てると言いましたね。だから買いたい人はこんな大きな本買わなくてもね、同じ内容のものが2冊に分かれてもっと安くなってますから、使いやすくなってますから。というわけで、何だったっけ、あ、そうそう、この本に書いて、辞書に書いてあったんですけども、それを簡単にまとめて言います。Drive a person to the wall、 あるいは Push a person to the wall、 あるいは Send a person to the wall といえば、ね、簡単に言えば人を壁に送り込む、人を壁の方に押すとかね、言えない。これは人を窮地に陥れるという意味だと。ちょっと例文を省きます。例文を今日たくさん載ってましたけどね、例文1を省きます。これなんで人を窮地に陥れることになるか考えたらすぐわかりますよね。よく現代の、ハリウッド映画にも、ね、よくありますよね。ギャングとかね、いじめっ子が、なんか、弱い者いじめして、ね、お前とか言ってね、で、壁の方に、ブーっと、で、壁の方に、こう、ね、壁の方に胸ぐら掴んで、壁の方にこうやって、ね、あるいは、みんなでね、寄ってたかって、刃物とか、でね、ね、何人かで、一人の人をや、いじめたいときにね、壁の方に寄らせますよね。そんな、いじめられてる方はね、壁があるから、もうそれ以上逃げられませんよね。で、それで囲んで刃物でもって落とせばね、もう勝ちですよね。そういうふうに壁の方に行ってしまうと、負けになるわけですね。窮地に陥れられるわけになるんです。ね、人を壁の方に送り込むということは、人を窮地に陥れるということになるわけですよね。これはすぐに想像できますから、これはこの意味は覚えやすいですよね。で、give a person the wall。今度はね、人に壁を与えるということは、人に道を譲る、人に有利な立場を譲る。これってさっきのと反対の意味じゃないかと言いたくなりますね。ね、こっちはね、壁の方に行けば窮地に陥ったことになって良くないわけですよ。こっちはね、壁を与えられて壁の方に行ったら、今度は有利な立場になるわけですよ。ね、全然正反対ですよね。これなんでそんな正反対の意味になってしまったか。まあそれは容易に想像できますよね。で、壁というのは、まあ、壁の方に行くということは、いじめっ子に壁に僕がいて、いじめっ子がわーって寄ってこられて、刃物で振り回されたらね、ヌンチャクとかわーって振り回されたらね、それは僕はもう逃げ場がないからね、もう僕は窮地に陥りますね。しかし、いじめっ子じゃなくて相手が僕のために、ね、僕を立ててくれて、僕が年取ってるから、若い人はね、あ、どうぞ、壁の方を歩いてください。そっちの方が綺麗ですから。昔はね、壁の方は綺麗だった。でも、ね、道路の、なんていうの、中央は汚かったから。どうぞ、壁の方を歩いてください。その方が変なね、車も通らないし、危なくないからどうぞ。ということで、壁の方を譲ってもらうということは、壁側を歩けるということは安全である。そして、人から、ね、敬意を表してもらって、もらってることになる。ね、僕の方が偉いんだというふうにね、若い者が立ててくれてるわけですよ、僕の立場をね。あるいは僕が女性だったらね、ね、女の人はね、せっかく着物が綺麗なんだから、ね、綺麗な方をどうぞ取ってください。それから、変な車が通るかもしれないからね、あるいは昔だったら馬車とかがね、危ないから、馬車が通ってきて危ないから。ね、あるいはなんか変なやつがバッと来るかもしれないからね、万引きが来るかもしれない、万引きというか変なね、ひったくりが来たら困るから、なるべく側を女の人を歩かせてあげようねということで、まあ立ててあげてるわけです。だからね、弱い人、あるいは偉い人、ね、あるいは女性とかそういうのに、ね、綺麗な、そして安全な壁側を譲ってあげるということで、
だから人に有利な立場を与えたことになるわけです。だから壁側は有利な立場でもあるわけです。こっちはね。こっちは壁側に行くと、ね、周りがいじめっ子だったら、これは不利な立場になるわけです。ちょうど正反対の意味なわけですね。だからその正反対の意味があるということに気をつけない。ある場合には悪い意味、ある場合にはいい意味になるんだということを気をつけないといけないですね。で、次、go to the wall。これはどっちの意味か。これは、イギリスの口語では、イギリスの話し言葉では、闘争で負ける、席を譲る、事業に失敗する、破産するということで悪い意味になって、ね。これは、この一番の、ね。窮地に落ちると、これに似てますね。壁側に、ね。なんか、ギャングみたいな、チンピラからね、チンピラから囲まれて、で、壁側に行くと、まあ、当然のことながら、ね、悪い立場に行くから、これは理解できますよね、これね。だから、この1番と3番は同じような意味だと思いますよね。悪い立場に、壁側に行くから悪い立場に行く、なると。2番は壁側に行くから、ね、若い者からそれ、若い者あるいは、ね、女性として、男性から、壁側を譲ってもらってるということで、自分は、ね、優位に立たせてもらってるという意味で、いい意味での壁側が良い場所だ。こっちの1番と3番は、壁側は悪い場所なんですよね。さて、次、4番として、have the wall とか take the wall と言った場合はどういう意味なのか。have the wall、で、止めるときもあるし、have the wall over person, take the wall over person という場合もあるんですけど、この場合は人に道を譲らせる、人よりも有利な立場を取る。すなわちね、これは、例えば、I have the wall とか、I take the wall と言った場合は、僕が壁側の場所を占領するわけです。で、この相手を、窮地に落とし入れるというか、ね、有利、こいつよりも、この相手よりも、僕の方が有利な立場を取るというわけですよ。ね。自分が壁側に行って、で、相手をぐっと押しのけて、汚い道路の中央の方に押しやって、あるいは馬車がブワーッと通って危ないかもしれないような、道路の中央の危ない、あるいは汚い方に人を押しやるという感じで、でだから、壁側の方がいい場所なんですね、この場合は。壁側の方がベターな場所というふうに解釈してした言い方なんですね。そしてね、これね、このオフって分かりにくいですね。これだけ見たら。誰それの壁を、と、何のことっていうんでね。これはね、この人がもともと立ってた壁、この人がもともと占領してた壁を僕が奪い取るということで、この人の壁を取るというふうに解釈してもいいけども、もう一つね、このオフはさっき言ったように、オンとか、オフはオンと解釈し、オンはオフと解釈すればいい場合があるから、これをね、オンと解釈して、オフをね、オンだと解釈して、この人に対して不利になるような形で壁を取ると考えてもいいわけです。そう思います、僕ね。オンっていうのは人に対して何か不利益を与えるという形ね。例えば、She walked out on me とか言いますね。My girlfriend,、I got into a, 待ってよ。I argued a lot with my girlfriend and she got quite upset and she then finally walked out on me って言ったらね、怒ってね、彼女はね、出て行ってしまった。という時に、she walked out on me って言うでしょ。walked out on me って言うでしょ。この場合の on っていうのは、僕に対して彼女が歩いて出て行ったことが、僕に対して不利益を与えてるんです。僕は損してるんですよ。僕は困ってるんですよ。あの子が出て行ってね。そういう場合に、on me、僕に対して不利益を与えてるという意味で、彼女が僕に対して不利益を与えてるという意味で、on me って言うんですよね。そういう場合の、まあ、辞書を見たら、英和辞典で戻ってます。on の、前置詞の on のところで、不利益を与える場合の on って言って調べたら載ってます。そういう場合に、不利益を与えるっていう意味を表すときはありますよね。そういう場合の
このオフをオンって解釈して、不利益を与えるオンだと考えれば、この人に対して不利益を与えるべく壁側を占領すると解釈すれば、人よりも有利な立場を取るという意味になりますから、いいですよね。そういうふうに解釈してもいいですと僕は思います。まあ、熟語なんか覚えるときでもこういうふうに分析してね、一つ一つを自分なりに解釈しないと、こんなもん、熟語の意味、一つずつの単語の意味まで細かく辞書にも書いてませんからね。誰もそんなこといちいち解釈、説明してくれませんから、自分で考えないと仕方がないですよね。だからこそね、こういうオフって何なのか、オンって何なのか、こんなね、あるいはアって何なのか、ザって何なのかということを、もう細かく、重箱の罪をほじくるがごとく、読む癖をつけておけないと、こういうのね、いや、こんなもん、ね、熟語だから暗記するしかないでしょうけど、暗記なんてね、もう40歳、50歳、60歳になってくるとだんだんできなくなるんですよね。まだね、30ぐらいまでは暗記できるんですよ。で、これはその後はダメですね。もう理屈で覚えないしかない。オフって何なのかとか言って、一つ一つこだわらないと、熟語なんて覚えられない。次ね、5番目。Nail a person to the wall。ちょっと待ってね。今でだいたい56分。Nail a person to the wall。人をね、壁に対して釘付けする。これはすぐわかりますね。怒って苦しめる。懲らしめる。痛い思いをさせる。これはよくわかりますね。これはすぐわかる。でも、なかなか覚えられませんけどね。これを、一応、でも、こういうようなものが出てきたら、ね、あ、多分こんな意味だろうなっていうのは想像できる。次、6番。Send a person to the wall。これは人を押しのけて無視する。これはわかりそうなものですよね。人を壁という不利な立場に送るわけだから、人を押しのけて無視する。まあ、わからないでもないですよね。というわけで、6つのイディオンを紹介しました。だから、まとめて言えば、The wall と言っても、一言で言っても、有利な場所、良い場所とも解釈できるときある。悪い場所だと解釈できるときもある。で、熟語は、それぞれの動詞とかの等の組み合わせで、wall というものを悪い意味で解釈したイディオンもあれば、悪い意味での wall という意味で、良い意味で、あるいは悪い意味での wall という、この二重性、正反対の意味になることがあるから、気をつけながら熟語を覚えていかなきゃいけないんですけど、まあ、そういうことに気をつけながら、前回のものをね、一応復習しておきたいと思います。前回のウォールという壁という言葉が出てきたとき、僕の説明が悪かったもんで、混乱させたと思います。僕も実は混乱してたんです。最初からね、この安藤さんのこの辞書を見てらは、すごく分かったので、なんか知らんけどね、他の辞書はあんまりね、そんなにまで丁寧に書いてなかったからね、分からなかったんですよ。というわけでですね、ちょっと待ってね。さてと、次いきます。止まってないね。Let them take it as they list. 好きなように解釈すればいいさ。僕はね、しかめっ面したときに、あいつらがね、好きなように解釈すればいいさ。ということで、ね、ウェゴリが言ってるんです。これが39ですよね。39ですよね。次、40。はい。40。サムスが言うんですよね。ねえ、as they dare。ねえ、as they dare。ねえっていうのは、愛と一緒ね。愛と一緒じゃない。愛の反対ね。ね、愛。愛っていうふうに、こんな綴りで書いてあったけどね、シェイクスピアの前回のところでは。現代のスコットランドとかね、それからその南のヨークシャーあたりでは、こういうふうに綴り書いてね、愛って言いますけども、イエスという意味ですね、これね。現代の北部ではもう、未だに生きてる言葉ですね。で、イエスの代わりにね。で、ネイっていうのも、これもね、北部の、英語として生きてます。
あのスコットランドとかあーヨークシャーあたりではね、ネイ、ノーという意味ですね、これね、ノーという。これとこれ、イエスの反対ね、ノー。で、ドイツ語のナインに何となく似てますね。それから、現代のちょっと変な、ね、変な英語として、ナーという言葉がありますけど、なんか似てますね。そういうわけで、あの、ネイ、アイとかネイとかいうね、この言葉はさっき言ったように、北部でね、スコットランドとか、それから、待ってください。前回スコットランド語、すなわちスコッツ、ね。スコットランド語、すなわちスコッツという言葉を紹介しましたけどね。これは決してスコットランドなまりの英語という意味ではなくて、スコットランド語という別の言語ですよ。このスコットランド語というスコッツという言葉、それを、そればっかり集めた、こういう辞書があるんですね。コンサイス・スコッツ・ディクショナリー、ね。分厚い辞書なんですよ、結構ね。810ページあってね。でね、語源もちゃんと載ってるんですよね。だから、オールドイングリッシュの、オールドイングリッシュから、いかにね、このスコッツ、現代のスコッツに脈々と息づいてるかということがよくわかるんです。この語源も調べたらね。で、それからね、そのスコッツを教える本と CD もあるんですね、ちゃんとね。ほら。ルアス、スコッツ・ラングウィッチ・ラーナー。ね。で、もう会話、まあ主に会話ばっかり教えてるんですけどね、これね。ここにも載ってるんですけども、ネイとかね、アイとか出てきますが、これはごく普通のイエスという意味で、イエスノーという意味で使ってるというふうに書いてあります。別にこれ、ちゃんと真面目に勉強したことはないんですけど、まだね。でもちょっとチラチラと見る、チラチラと見て、CD をチラチラと聞くだけでも面白いですよ、これね。というわけで、なんだったっけ、ねえ、as they did よね。ねえっていうのは、いや、そうじゃないと。そうじゃないっていうのはさっきのね話。そうじゃないっていうのは、let them take as they list ね。let them take it as they list。好きなように解釈すればいいさ。僕のね、しかめ面を好きなようにあいつらが解釈すればいいさというふうに言ってるけども、let them take it as they list と言ってる言葉に対して、nay as they dare, as they list じゃなくて as they dare なんだというふうに言ってるんです。let them take it as they list 言い換えると、let them interpret it as they like, as they wish というふうに言ったものに対して、as they, いや、そうじゃなくて、as they dare なんだと。すなわちね、好きなように解釈すればいいんじゃなくて、あいつらが、その勇気があるならば、そういうふうに解釈すればいいさ、ということです。すなわち、侮辱されてるというふうに解釈して、で、喧嘩を始めたいんだったら、そういう勇気があるなら、そういうふうに解釈すればいいさ。ね、そういう勇気があるように、ね、そういう勇気があればそういうふうに解釈すればいいというような感じですね。で、I will bite my thumb at them, which is disgrace to them if they bear it. これどういうことかというと、僕は、直訳すると俺は、あいつらに対して、俺の親指を噛むぞと。親指を噛むで、これかというとそうじゃないですね。ちょっと違うんです。bite my thumb で、親指を噛むというのは直訳したらそうなんだけども、噛んでるように見せて実はそうじゃない。これね。こうするんですよね。そう書いてあります。いろんな注釈書に。こうやって、親指の爪を、ここに、歯に、上の歯にこうやって挟んで、こうやってね。ほんで、勢いよく離して、これの時に、パチンという音がするんでね、書いてね。そっちには聞こえないでしょうけど、自分でやってんじゃないです。ほな、パチンという音するんで。ほんで、相手に対してね、こいつを侮辱したいと思った時にね、この当時のイタリアで、
あるいはもしかしたらイギリスでか知りませんけど、ともかくこの当時、400年前で、こうやってね、相手に対してね、小屋にしたらね、思いっきり相手をバカにしたことになるんですって。そういうのが書いてありますわ。だから俺はそういうようにしてやるぞっていうふうに言ったんですよね。で、シェイクスピアのロミオとジュリエットを、舞台版を見てると、舞台版とか、映画版ね、見てると、YouTube でも見られます。確かにこうやってますわ。それからね、現代風にね、アレンジして、その当時はありえなかった、現代風にこんな風にしてる。これちょっと申し訳、ちょっとね、これ、申し訳ないけど、こんな風にね、こんな風にしてる。これ、現代のものすごく悪い意味ですよね。これ、fuck you ということですけど、このね、このジェスチャーをやってる、劇団もあるそうです。劇団というか、そういう演出の仕方で、ロミオとジュリエットを演じている、劇団もあるんですって。それは僕は見たことないですけどね。これの代わりにね、これは分かりにくいから、現代風にこうやってね、やって、ほんで、よくもやったなーって、それで喧嘩になると。そういうようになってるんですね。ここでは、この400年前のこれでね、400年前風に書いてるんですね、これね。で、ねえ、やつでデイヤでしょ。で、I will bite my thumb at them. 親指を噛んで、あいつらに対して親指を噛んでやると。で、which is disgrace to them. それは、そのようなジェスチャーは、あいつらにとって、恥となるんだ。もしもあいつらがそれを我慢すればということですね。あいつらが我慢し、それでね、俺がこういうふうにやってやる。で、それであいつらがね、侮辱されても我慢したら、それはあいつらの恥なんだよな、っていうわけでね。で、イブラムがこれ言うんですよね。イブラハムという言葉が、アブラハムという旧約聖書に出てくるけども、それをちょっとね、短くした形だそうですけどね。で、イブラム、これは今までね、グレゴリーとサムソン、すなわちキャピレットの二人がね、キャピレット家の二人が今まで話していたんです。ついにね、ここで、どうやら、ここでサムソンが、こういうふうにやったらしいんですよね。そして次に、エイブラムという向こう側、すなわちモンタギオの二人のうちの一人が言うんですよね。Do you bite your thumb at us, sir? というふうに言うと思うんですよね。Do you bite your thumb at us, sir? あなたは、これ言うって言ってるでしょ ?thou とは言ってないでしょ ?dost thou とは言ってない。もしね、友達同士とか、目下の者に対しては、この当時の英語では、友達同士では、dost thou って、ね、君はこれこれするか、dost thou なんとかっていう。ね。飯だとかね。友達同士に対しては。フランス語のチューとかね。チュー。ドイツ語のドゥと一緒ですね。フランス語のチューとかね。で、スペイン語のトゥ。ドイツ語のドゥと同じでね。ダオって言って。そもそもこのドイツ語のドゥとダオと似てるでしょ、これね。似てるでしょ。これともまあ似てなくもないけどね。というわけで、ドストダウと言ってたんですね。もともとね、友達同士とかで言ったら。でもね、見知らぬ人とか、あるいは、敬うべき人に対しては、どう言うと言ってたんです。現代そっくりですよね。これが現代の英語になって生きてるんですよね。この2種類を使い分けてたんですよね、この時代はね。さて、この時代だけじゃなくて、ほんのつい最近。もしかしたらね、現代でも方言の中ではまだ、ドスダオ、ダオという言い方を言ってるかもしれません。少なくともね、100〜130年前の英語でも、まだね、方言の中に生きてたことは確かです。で、果たして100〜130年前の僕小説ではよく出てくるんですけどね、方言で。でも、現代でも生きてるかどうかは僕はちょっと知らないんですよね。現代の方言で果たして生きてるかどうかは知りません。少なくとも100〜130年前の英語は、例えば話で D.H. ローレンスで出てきます。D.H. ローレンスって言わない。D.H. ローレンスはほんの、100年もない前じゃない。ほんの100年ぐらい前か。
あるいは80年、90年ぐらい前ですよ。それ、ザウが出てきますね。それから、もう一度、120、30年前だったら、ジャンザン出てきますわ。うん。で、果たして現代だどうか知りません、僕はね。イギリスに住んでて、イギリスの田舎に住んでる人だったらよく知ってるでしょうけどね。さてと、でね、Do you want your thumb at sir? あのね、あなたはっていう、こういう、あの、お前とか君とか言うんじゃなくて、あなたはっていうのはね、見知らぬ人に対する、一応ね、丁寧な言い方です。あなたは、親指をね、我々に対して、噛んでおられるのでしょうか。さあ、でも、丁寧な言い方しますね。親指を噛んでおられるのですかというのは。これ、いう意味ですけど、これね、普通だったら、これ、現代の英語だったら、do you という言い方しませんね。do you bite? Are you biting? というはずですね。Are you biting a thumb, sir? これ現にこうやってるわけですから、are you doing なんとかというはずですよね。現代英語だったら、do you なんとかと言わないでしょ。現代英語で、もし、例えば、do you bite your thumb at us, sir? という場合に、単純現在形、present simple で言うと、do you usually bite your thumb at us, sir? ということになりますよね。で、今こういうふうにやって、目の前でやってるということは、are you biting? ということですよね。現代英語ではですよ。でもね、この時代には、どうやら、単純現在形が、大いに使われてたらしくって、この当時はね、シェイクスピアなんかずっと読んでたらね、あれですわ、現在進行形なんかあんまり出てこないのか、あるいは全然出てこないのかは知らないんですけど、出てこないですね。僕今までのわずかな経験では。だからここでも単純な現在形が使われてて、現在進行形使ってないんですよね。ほらね。だから、こういうのを読むときは、もう、現代フランス語とか、ドイツ語と同じように考えた方がいいんですね。現代ドイツ語、フランス語、イタリア語、スペイン語、ルーマニア語あたりを見てるとね、ヨーロッパ大陸ヨーロッパの諸言語の大半において、現在進行形なんてものがないんですよ。ないんです。現在進行形なんてものがなくて、現在進行形で英語では言いそうなことを単純現在形で言うんです。例えば話、あいつは今走ってるよ、あそこでっていう時にね。英語だったら、He is running over there now って言うでしょ。He is running って言うでしょ。今、現にこうやって目の前で走ってる時にね。He is running. He is crying. She is crying って言うでしょ。She cries とは言わない。She runs とは言わない。英語だったらね。現代英語では。She is running now. 今ね。今走ってるんですよ。I am running. She is sobbing now. ね。つまり、現在進行形で言うでしょ。今、現に目の前で泣いてる。現に目の前で歩いてる時はね。現在進行形使いますね。でも、大陸ヨーロッパの大半の言語では、現在進行形なんてものはないんです。全部単純現在形で言って、もし英語で直訳すると、She cries now, she sobs now, she runs now という言い方をするんですね。だからほとんどの大陸ヨーロッパの諸言語において、英語以外の、大陸ヨーロッパのほとんどの諸言語において、現在進行形はない。もしかしたら過去進行形もないのかもしれない。よく知りませんけどね。少なくとも現在進行形はない。そして単純な、she runs とか、she runs now とかね、she sobs now, she cries now という言い方をする。running と言わずにね。running, sobbing と言わずにね。ところが、あれは別。スペイン語だけは別。スペイン語は
には現在進行形、英語にそっくりな現在進行形というものがあります、スペイン語にはね。まあそれはどういうことして、ここでね、だからあのこのようなシェイクスピアの英語を見たときは、ああ今の大陸ヨーロッパの諸言語と一緒だな、ドイツ語とかフランス語とかイタリア語と同じだなと思いながら読んでね、ああこれは現代の標準英語では Are you biting your stomach, sir? とかいう意味だなと思えばいいんですよね。で、サムソンが言うんですよね。I do bite my thumb, sir. ええ、そうですというような、またこれ、sir つけてますね。sir, sir でしょ。ええ、親指を噛んでますよ。だから、I am biting my thumb, sir という意味ですね。で、このね、sir があるでしょ。で、sir。で、また sir でしょ。で、どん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  sir が続くんですね。sir が10回ぐらいずっと続くんです。なんでこれ、さあって言ってるかというと、普通に丁寧に言ってるだけじゃなくて、バカ丁寧なんですね、これね。あの、むしろこれが相手をバカにした、極度に丁寧に言った場合、現代日本語でもなんかバカにしたことになりますね、インギンブレになるとき。これインギンブレなんですね、これね。そういう場合に、僕が言ってるんじゃなくて、これ、注釈書に片っ端からそういうふうに書いてあります。インギンブレなんですって。これで余計に相手を挑発してるんですよね。お互いに。でね、親指を噛んでおります。で、Do you bite your thumb at us, sir? というようにね、強く us というように言って、ここでね、親指を噛んでおりますというように言ってるけど、いや、そうじゃなくて、我々に対して親指を噛んでるのかって言ってるんだよというような意味でね。ね。我々に対してなんですか、それは。で、inside to Gregory という意味かというと、グレゴリーに対してだけ聞こえるように、inside というのは周りに聞こえないようにということで、グレゴリーに対してだけ聞こえて、他の人たちには聞こえないようにという意味で、inside to Gregory というんですね。inside。インサイドというのは、だから、あ、ごめんなさい、インサイドじゃない、アサイドというのはね、脇でということですね。脇で言葉を言う。だから、相手に対しては聞こえないようにと言うんです。相手に対して聞こえないようにだけども、二人に対しては聞こえないように、敵の二人に対しては聞こえないように。でも、グレゴリーに対しては言ってるんです、ちゃんとね。Is the law of our side if I say I?Is the law of our side の of はこれは on と同じで Is the law on our side if I say I, if I say yes ということで、もし 俺がここでうんって言ったらね、もしはいって言ったら、あの法律は俺たちの側にあるのかということで、だからもし俺が今ここでね、はい、私はあなたたちのに対して親指を噛んでるんだというふうに言ったら、法律は俺たちの側にとって有利になるか、それも不利になるかということを言っとるんですけども、グレゴリーは、ノー、いや、俺たちの側にはならないよと。だから、もしここで、はいっていう場合に認めてしまったら、これは俺たちが損するよ。俺たちが、相手を挑発してるということになって、それで結局俺たちが喧嘩を始めたということになって、それで俺たちが罰せられることになるから、ね、ダメだよというふうに言ってるんですね。アサイド、ここでもやっぱり、ね、相手の二人の、敵には聞こえないで、サムソンだけに聞こえるようにということで、ノー。すなわち、もしも、親指を噛んでるのが、相手に対して親指を噛んでるんだということに認めてしまったら、法律は俺たちにとって不利になってしまうよ。だから、そうじゃ認めてはいけないよということですね。で、47が終わって、48、サムソンが、No, sir。だからね、グレゴリーにアドバイスされた通りにね、No, sir。いや、そうではなくて、我々は、私はあなたたちに対して、あなたたちに対して親指を噛んでるのではございません。I do not bite my thumb at you, sir. あなた方に対して、ね、親指を噛んでるのではございません。
But I bite my thumb, sir. でも、あの、でも、あなたたちに対してはないけども、ともかく、親指を噛んでおるのでございます。と言ってですね。これ、この時にね、But I bite my thumb, sir. もしこれをね、これ、現代語だったら、But I do bite my thumb, sir. って言いそうですよね。But I do bite my thumb, sir. って言いそうですね。もし単純現在形で、この、ここでの文脈だったら、But I do bite, ね。あなたたちに、あの、bite my thumb はしてないけども、でも、ともかく、bite my thumb をしてますよと言って言いたいときは、I do bite my thumb というはずです。ね。しかし、これは do をつけてない。しかも、これは現在進行形にならずに単純現在形になっている。もし、現代の英語だったら、But I am, am をね、強く言って、But I am bite my thumb, sir, というふうに言うでしょうね。But I am biting my thumb, sir. だから、現代英語で訳すと、No, sir, I'm not biting my thumb at you, sir, but I am biting my thumb, sir, というふうになるでしょうね。で、グレゴリーが、Do you quarrel, sir? つまりね、Do you quarrel, sir? というのは、Are you quarreling, sir? あるいは、Are you trying to get into a fight with us, sir? ということですね。もしかして、あなた方は、我々と喧嘩、我々に喧嘩を売ってるのでございましょうかというような意味ですね。現代英語と比べるとちょっと変な感じがしますけどね。現代英語だったらさっき言ったように、Are you trying to pick up a fight, sir? とかね。そんなのあるでしょうね。で、Abraham が、Quarrel, sir? No, sir. というように、相手側が言うんですね。これ、何だったっけ。モンタギュー側がね。Quarrel, sir? 喧嘩ですって、いえ、とんでもございません。って書いて、まだ丁寧、バカ丁寧に、sir, sir って言って、全部 sir ですよね。で、サムソンがまた、But if you do, sir, I am for you. もし、でもね、もしあなた方が喧嘩を振っておられる、かけておられるならば、私があなた方にの相手になりますよ。I am for you というような、I am ready for you という意味だということです。私があなた方のに対して、あの喧嘩を買う準備はできてございますよ、というのがね。で、I serve as good a man as you. ね。私は、あなた方と同じように、立派な男として、家来として、働いておりますから、とか、そんな感じでしょうね。だから、結局、結局、男として立派に戦える人間でございますから、それなりに結構、喧嘩は強ございますから、というような感じでしょうね、多分ね。で、No better という相手が言うんですよね。No better。そんなことないでしょう。とかね、いう意味だと思うんです、僕。これについてはね、ちょっと、注釈書には何も書いてませんけどね。多分ね、この No better っていうのは、例えば、He is no better とか、No better っていうのはこう、あいつも大したことはなくって、なんか、一つのものと比べてね、あいつ、一人の男は、ろくでもない人間で、で、もう一人のやつも、ろくでもない、同じぐらいろくでもないやつって言いたいときに、He is no better という言い方をするますよね。なんか、もうあいつも、どうせろくな、ね、同じくらいろくでもないやつなんだと言いたいときに、No better と言いますよね。だから、現代英語と同じような意味だから、と考えて、多分、あんたはね、あんたは立派な、ね、喧嘩が立派に戦えるとか言ってるけども、いや、そうなくて、俺たちと同じように、どうせろくでもないんでしょ、あんたも、というような意味だと思うんです、僕ね、これね。どうせあんたも我々と同じぐらい、どうせろくでもないんでしょ。ね、ノーベラー。そういう意味だと思うんですよ。で、次、サムソンが、Well, sir。これどういう意味かわからないんです、僕は実はね。これ多分、一応現代風に考えると、Well っていうのは、ね、うん、そうですね、うん、そうですね、とかいう意味だと思うんですけど、ね。だから、そういう意味かな。考えてるっていう感じかな。すぐに喧嘩を買うんじゃなくって、ちょっと考えたふりをしてるんですかね、これ。そういう意味だと僕は解釈しておきます。で、エンタ・ベンボリオ。ここで、ベンボリオという男がやってくるんですね。入ってくるんですよ。
このベンフォリオっていうのは実はこのベンフォリオね、これはあのイタリア語をちょっと変形させた名前で、そんな名前はないそうですけど、ベンフォリオなんていう言葉は名前はないんですって。ただね、注釈に一緒に書いてあったイタリア語をちょっと忘れました。多分ね、ちょっとこのイタリア語ちょっとだけ間違ってるかもしれません。ベンフォリオっていうのはね、こういう名前はないんですって。で、あの、これはね、イタリア語の言い回しをちょっともじって、シェイクスピアが作った名前なんですって。で、これを読めばね、みんな、あの、イタリア語をちょっとでも知ってる人だったら、これを連想するんですって。ベネボリオ。すなわち、ベネというのはフランス語のビャンと同じで、イタリア語ではベーネ。で、ラテン語にもこれと同じはずです。ベーネ。で、フランス語ではビアン。スペイン語ではビアン。ね。英語のウェルと同じですよ。英語のウェルと同じですよ。よくというね。よくとか上手に。ボリオっていうのは、これはね、スペイン語ではどうかな。知らんわ。それから、will, wish, want. この volio だと思うんですけども、確かね。これをフランス語で直訳すると、ve。ね、何とも言ってますけど。それから、will。これ、あの、英語に直訳すると wish とか want って意味なんですけど、だから、良いことを望むというような意味なんですね、これね。良いことを望むっていうのは直訳したらね。だから、例えば話、あなたに対して、例えば、この前に t だったかな。確か僕の記憶では t をつけて t bene volio って言ったら、あなたに対して、イタリア語ですよ。あなたに対して、私は良い心の状態にあるというのが本来の意味で、あなたに対して好感を持ってますよ。あなたのことが好きですよとかね。ね、あなたに対していい思いを持ってますけど、あなたが好きですよというようなね、I like you に似た意味ね。I like you という似た意味なんですって、これね。だから、I wish you well とか、それに似た意味でね、I like you とかいうような意味なんですって、これね。だからこれ、ベンボリオというのはイタリア語の、あなたが好きですよ、あなたに対していい思いを持ってますよ、あなたが好きですよというような意味のイタリア語を連想させる名前なんですって、これね。だから、そういうような名前を付けられているベンボリオは、その名前らしくね、やっぱり善意の人なんですよね。善意の人。常に人に対して優しい人なんですよ。喧嘩してる人がいたら、止めて、ね、守ってあげようというような人なんですよ。そういういい人なんですね、ベンボリオ。そういう人としてこの戯曲の中ではずっと出てきてるんですけどね。さてと、どこだったかな。あれ？あ、ごめんなさいね。ノーベラーでしょ？あんたらもろくでもないんでしょ？あんたもろくでもない人間なんでしょ？そうですね、どうですかね、という話で。で、ベンフォリオがやってきて、次ね、次は、そうですね、ベンフォリオがやってきて、で56は、グレゴリーが言うんですね。aside to Samson。サムソンに対してだけ言うんですよね。say better, better と言え。better というのは、こっちの方が上だぜ。ね。こっちの方が喧嘩強いぜ。というように言えと。here comes one of my master's kinsman。あの、今ここでね、ほら、あそこに来たぞ。うちのあの主人のね、主人っていうのは、これ、あの、モンタギューですね。え、待てよ。キャピュレットですね。キャピュレッ
人のご主人の、家族とか親族の一人が来たぞと。だから俺たちの味方が一人来たぞと。だから俺たちの方が強い、いい立場にあるから、だから俺たちの方が強いぜって言えと。で、サムソンが、Yes, better, sir. 俺たちの方が強いぜと。で、イブラムが、You lie! っていうふうにね、相手側が言うんですよね。嘘つけやって。You lie! って、これも単純現在形で言ってるでしょ。これは、You are lying! You are liar! You liar! と言ってもいいし、You are lying! ね、現在進行形で言ってもいい。それは現代英語では You are lying! って言いそうですね。ところが、ここでね、単純現在形。この当時は単純現在形を使ってるんですよ。もうフランス語だったら、tu mens。フランス語であろうが、イタリア語であろうが、単純現在形で言うんですよね。それと同じように、ここで、シェイクスピアの時代もこれね、英語でも、シェイクスピアの時代の英語でもやっぱり単純現在形を使ってるんですよ、ここでね。で、嘘つけやで、サムソン。Draw if you be men. これはね、draw your swords if you are men ってことですね。If you be っていうのはこれ、be にしてるというのは、if の後の場合はこれをね、subjunctive present、すなわち仮定法現在を使う、この当時は使っていたと言いましたよね。If you be men となってるんですね。If you are men の代わりにね。で、draw というのは、draw your swords。剣を抜け。ね、てめえら男だったらな、お前らっていうか、この場合はお前らでいい、このあなた方はっていうよりもこれはお前らかもしれませんね。ダウの複数形のお前らかもしれませんね。ひょっとしたらね、もうここら辺からもうね、さあがなくなってますね。さあって言ってませんね。もうここら辺からはもう乱暴な言い方になってると思いますからね。お前らでいいと思うんですよね。お前らが、男だったらね、刀を抜けよな。グレゴリー。おい、グレゴリー。ね。Remember thy swashing blow. お前のね、お前のなんていうのかな。なんていうのかな。打撃力のある、破壊力のある、その、破壊力のある、なんちゅうたんやろな、攻撃を、ね、思い出せっていうことですね。これ、ブローっていうのはまあ打撃とかね。で、こっちは、スワッシングというのはスラッシングと、現代英語ではスラッシングというそうな意味だって書いてあります。スラッシング、すなわちね、バサッと切るような、お前のバサッと切るような打撃を思い出せ。だから、お前はね、すごいよ、なんていうのかな。相手をバサッと切る、すごい、ね、パワーを持ってるんだから、そういう破壊力を持ってるんだから、それを、ね、しっかりと、ここで発揮しろよな、ということですよね。で、they fight。それで喧嘩が始まると。で、ベンボリオがね、これ、全員のベンボリオが、beating down their swords。彼らの、この4人のね、あるいは二人だけかもしれんけども、自分の仲間の二人だけの、剣を叩き落としながら、ということですね。叩き落としながら、part falls。ね、part。part ですから、こう、分かれろ。こう、四人がこうやってガーッやり合ってるわけですね。で、分かれろということですね。だから、喧嘩やめろってことですね。喧嘩やめろよ。バカ、愚か者どもが。で、pull up your swords。pull up your swords っていうのは、剣をね、お前らの剣をね、剣をしまい込めってことですね。pull up your swords。pull up っていうのはね、put your swords back into your scabbards。鞘の中に、ね、元通りに収めろという意味なんですって。でね、なんでそういう意味なのか。put up your swords だったらなんか、put up だから置く、そして
上に置く。上に置くってこう、こういうことがあって言いたくなりますね。ポタップっていうのは実はそうじゃなくって、刀の中、刀をね、鞘の中にこうやってヒュッと入れるということは、こういうように、ね、腰のところに、腰のところにこれ鞘がこうなってるんですね。ね。鞘ってこういうように横になってなくて多分これ、縦になってると思うんですね。で、こういうようにヒュッと入れたら、刀がね、ヒュッと上に立ちますよね。喧嘩してるときは、むしろこうやって、なんか水平ですよね。こうやって、こうやって喧嘩する。こうやって。こんな風にしませんね。こんな風にして喧嘩しますね。こうやって。だからむしろ、ホリゾンタルですね。で、ポタピューソーズっていうのはこういう状態にしろ。すなわち、鞘に戻したらこういう状態で垂直になるから、ポタピューソーズっていうのはこういう状態だった。だから、鞘に戻した状態だと考え、僕は考えてます。だから、ポタピューソーズっていうのは、こういう意味ではなくって、お前らの、ね、剣を上に上げろという意味ではなくって、ポタピューソーズというのはこういうように鞘に収めて、こういうようにね、ちょうど直立させろという意味というのが本来の意味で、そこから鞘に収めろという意味になったのではないかと、僕は思って、そういうように覚えておこうと思うんですけどね。そういうふうにね、なんでこの場合にアップが使われているかというのも、そういうようなことも重箱の隅をほじくるようとく考えながら、あれしたらまあ面白いし、それだけじゃなくて、まあ頭に定着しますよね。防腕騎士でもすぐ忘れますけどね。というわけで、Draw if you've been man, Gregory, remember thy swashing blow, they fight. で、beating down their swords, part fools, put up your swords, しまい込めよ、ね。剣をしまい込め。You know not what to do. You don't know ってことね。You do not know what to do. ここでね、間違える人いるんですね。You know not は、not は what to do にかかってるはずだから、you know, あなたは知っている。今だよ。What to do、今だよ。レッドな手はね。あのね、このノットがね、これだけにかかってるというふうにね、なんかあの、ちょっとこの場合じゃなくて、なんかのね、なんかの、you know not a っていうような言い方があったときにね、これは昔は、これは you know not と来ればもう you do not know という意味だったんだと。もう単純に理解すればいいんですけど、だから you do not know、というように続けばいいんですよね。それをね、間違って現代風に解釈してしまって、you know not a but b というような感じの、ね、not a but b という感じで、この but b がないと。で、not a だと考えて、a でないということを君は知っているというふうに解釈する人がいるんですが、それは間違いですね。まあそういうような文脈で解釈すべき時もあるかもしれませんけどね、昔の英語にも。そうじゃなくて、これだけ来た時は、やっぱりね、you know not というのは you do not know という意味なんですよね。ですから昔の英語を理解するときは、あくまでも昔の英語風に文法を理解しないといけないんで、現代の文法をそのままパッと結びつけたらいけないんですよね。というわけで、You know not what to do. 何をすべきか、君らは分かってないんだよな。ということが聞くよね。お前ら何も分かってないんだよ。ね。喧嘩なんか、こんなところでね、つまらんことで喧嘩してる場合じゃないでしょうというかね。そんな意味でしょうね。待ってね。You know not what to do. 63でしょ。あ、これで終わったかな。あれ、You know not what to do. 63。次60。あれなんかおかしいな。あ、それでいいのか。そうです。ごめんなさいね。というわけで、これでですね、今回は終わります。というわけで、
まあ、喧嘩が始まったところで、次にね、実はテボートという人が出てくるんですよね。また面白いんですね、これね。で次はこういうふうに、エンターティボート。ティボートという人が出てくるんです。タイボートと読みたくなりますけどね。ティボート、タイボートと読み方もあるのかもしれないけども、いろんな人が演劇で、言ってる、発音してるのを聞くと、ティボートって発音してるのが普通ですね。ティボート。ティボートという人が出てくるんですね。ティボートというのは、どっちのキャピュレット側の、すなわちジュリエット側のね、キャピュレット家の、その、なんていうの、一番大事な人物ですよ。若いんですけどね。キャピュレットという親玉がいるんですね。キャピュレットという主人、マスターがいて、そのすぐ息子なんです。ティボルトね。でもちょっとね、金カッパ役って、ね、いつもこの、親父の、キャピュレットから今しめられてるんですよね。そんなに喧嘩ばかりしてたらダメだよ。もう抑えろって言われてるんですよね。向こうの人はすぐカッカ来て、で、そのうちにね、まあ死ぬんですけどね、一応すぐカッカ来るもんだからね。まあとにかくティボルトが来て、松本さん面白くなるんですよね。喧嘩っ早いティボルトがやってきてね。というわけで、ますます面白くなるんですけども、これで今回は終わります。ぜひ、僕の解説でよかったらまた続きも聞いてください。僕も一生懸命、勉強して発表します。それでは。